で、じゃあこれをどうやってリピートしてもらうかなんですけども、そのためにうちが今やってるのが、1ヶ月トリートメント無料で何回でも受けられますよっていうことをやってます。まあ、業界でもやってる美容師さんなんかはちょっと多少はあるみたいなんですけれども、うちは新規トリート、まあ、折り込みチラシはトリートメントしたいお客さんを集めるというか、トリートメントメニューしかない状態で新規集客しますので、全員がトリートメント必ずやります。ちょっとカットだけの人は別ですけども、カラーとかパーマとか縮毛矯正すべてトリートメント込みのメニューになってますので、必ずほとんどの人がやります。 99% ですね。だいたい毎回カットだけで来るのは1人か2人です。これなんでかっていうと、半額で集客してるので、せっかく半額になるのにカットだけっていう人まずいないですね。やっぱお客さんの心理で、せっかく半額になってるんだったらカラーとかパーマやりたいじゃないですか。そうするとやっぱ高額面にやってくれるので、全員ほぼ全員 99% がトリートメント込みのパーマなりカラーなりをやってくれます。でその人たちに1回トリートメント2回から何回でも。でこれ基本的に、何がしたいかっていうと、まあ、業界でよく言われるのが、何ですかね、3回来ると、まあ、リピート常連客になってくれるっていうことがあるんですけども、今またここ戻るんですけど、4ヶ月周期とかなってるじゃないですか。じゃあ3回来さすのに12ヶ月1年かかるんですよね。ってことは何もしなければリピート無理ですよね。どうしても4ヶ月先まで覚えてらんないですから、ご自分に浮かべてほしいんですけど、 4ヶ月前に行った飲食店のことを覚えてられないですよね、どうしても。はい、後でいいですけど質問が。あ、はい、いや今でもいいですよ。いいですか。はい、新規なんですが、はい、この1ヶ月トリートメント無料というのを、はい、今まで来てる既存の客もお客さんもチラシ見ますので、はい、その店外ではアピールするわけですから、はい、店内でもそれをアピールして普通の方をトリートメントコースにするというのはこの中では趣旨に外れてないから効果的。田中さんとかやりました。それも既存のお客さんで来た人にやりました。そうすれば、そっちから始めました。ありがとうございます。はい、なんでかって非常にこれ価値高くてですね、田中さんとか、まあ、前回も言ったんですけども、客単8000円ぐらいの美容室だったんですね、田中さんのところが、リーマンショック後、まあ、3年前ですね。で、1年半前で、ここだから2年、ここで2年前に、まあ僕が一緒にいろいろコンサルやり出したんですけど、ここ1年半前、ですね、大体半年ぐらい、1年ぐらい経ってですね、客単価が1万2500円になってました。で、半年前ですね、もっと前かもしれないですけど、ここで大体1万2500円になってました。で、ここの間に何があったか、ここの時何したかっていうと、この、まあ、大体8ヶ月前とかなんですけども、に1ヶ月トリートメント無料でやったんですね、ここで。なので、2000円上がりました。正直、8000円の客単価が2000円上がるのとわけが違いますよね、全然。1万2500円も2000円上がるなんていうのは、まあ、すごい上がり方してるんですけども、その時にやったのが、このトリートメント1ヶ月。無料です。なので別に新規って言わなくても既存のお客さんで、トリートメント、ただまあ言い方あります、髪汚いからこれ1ヶ月どうですかっていうのは正直非常にダメなので、何か理由をつけて、うち例えばうちはそういう髪をきれいにする美容室っていうモデルチェンジをするから、そのために皆さんに1ヶ月まず今来てくれるお客さんのために1ヶ月何回でも受けれるっていうサービスを始めました、次使ってくださいみたいなことを言います。あなた髪汚いから何回でも置いてっていうのは絶対ダメですね。まあ言わなくても分かると思うんですけども、で、これ髪きれいな人でも来てもらうようにします。なんでかって目的は、自分の店に慣れてもらうことですね。リピーターになってもらうためです。なので2回来てもらいたいんです。あと新規からあと2回来てもらいたいんですね。まあ、ちなみに出客まで、新規から2回で、綺麗な人に対してはあと2回来てください、1ヶ月のうちにあと2回ぐらい来てもらったら、例えばどういうふうに言ってるかっていうと、まあ、今月あと2回ぐらい
来てもらったら髪が一番健康な状態になりますよ、髪が一番いい状態になりますよっていう目安を作ってあげて、で今こういう1ヶ月もいろんなチケット渡しているので、この期間中にぜひあと2回いらしてくださいっていう、別に営業でも何でもないし、お仕事でも何でもないですよね。でここで注意点は、トリートメント無料ってやってて、シャンプーブロー有料ってやっちゃう美容師さんがいます。絶対なしですね。無料って言えば全て無料です。1円も持たずにお店に来て1円も払わずに帰る、そういうふうにしとかないと詐欺じゃないですか。トリートメント無料って言われて来てみたら、はい2100円とかね、シャンプーブロー代1500円とか取られたら、お客さんえってなりますよね、当然ね。なのでそれはもう絶対ダメです。完全に無料です。ただそうは言っても、じゃあちょっと前髪だけ切りたいんだけどいいとか、例えばじゃあ前髪カットのお金もらったりとかですね、カラーやりたいんだけどとか、まあ、そういう方もいらっしゃいますので、それは別に例外 OK なんですけども、トリートメント自体、シャンプーブローしてトリートメントをして、あ、トリートメントしてシャンプーブロー、ここはもう完全無料でやるということは絶対ですね。でここで何回でもってあります。で何回でもってそんなさすがに厳しいよっていう方いらっしゃるんですけども、正直美容室が遊んでる時間ありますよね、空いてる時間、なのでそういうところに入れてあげればいいですし、正直回数が増えれば増えるほどリピーターになるのが実は上がっていきます。どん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 上がっていく。なので空いてるところに積極的に、まあ、もちろんスタイリストさんの数とかもあるので、そこは何回っていう基準はないですけれども、今まで、9回マックスですね、田中さんのところで9回、1ヶ月で9回来た方はですね、もう今年に入って、大体もう今年でも月に1回来て2万6500円のメニューするんです。多分ストレートパーマやストレートやると思うんですけども、非常にいいお客さんになって、天板商品もガンガン買ってですね、年間30万から50万ぐらい売り上げを上げてくれるお客さんになってます。でそれどうしてかっていうとですね、何回でも来る人っていうのは髪がもうボロボロで来るんですね。このうちの折り込みチラシ出すとびっくりするのがですね、本当めちゃくちゃ髪汚い人来ます。もうどうしようもないぐらい、正直言うとどうしようもないです。もう、チリチリになってるような人来ます。でそういう人にですね、ちゃんとしっかりですね、誠意を見せるわけですね、正直言うと1回じゃ綺麗にならないけれども、今日はできる限りやらせてもらいますっていうことと、あと、治療計画みたいなのを見せてあげるんですね。トリートメントってあくまで治療じゃないですか、髪は治らない、実質的には治らないわけなんですけども、治療していい状態にしてあげる、健康な状態になんとか維持してあげるっていうことをするので、治療計画を見せてあげて、もうできる限り今月は来てくださいと、今月できるとこまでやらせてもらいますので綺麗にしてくださいって言います。でこれ何がいいかというと、髪ボロボロで来る人には2通りあります。何かっていうと、ご自分で、毛染めやったりとかですね、パーマやったりとかして、髪がボロボロになった方、まあ、白髪染めとか、白髪染め重ねるとボロボロになっちゃいますよね、髪ってね、っていうパターンの方と、意識は高いんだけど美容室をたらい回しにされて髪がボロボロの方、この2パターンあります。で自分でやる方はどうしてもなかなかリピートにはならないですね。現実的にはやっぱり自分でやっちゃうんで、まあ、そうは言ってもリピートしてくれますけど、ちゃんとやれば、でも一番いいのが、美容室ですね。美容室ではやるんだけど他のところでボロボロにされちゃったっていう方ですね。なんかやっぱり今売り上げが欲しいので、とてもパーマなんてかけれる状態じゃないのにパーマかけちゃう美容師さん結構あります、現実的に。でボロボロにされた、で嘘をついちゃうんですよね。まあボロボロでやってる状態、パーマかける髪じゃないんだけど、トリートメント入れれば、いいトリートメントあるからこれ入れれば、なんとかなりますよって言って結果ボロボロになっちゃうっていうことありますので、こういう方はですね非常にいいお客さんになってくれます。もともと美容室でやるで、何回でもいいよって言うとですね、涙流して喜ぶ方もいらっしゃる。やっぱ女性って髪ってすごく、ね、この間もどこで福岡かどこかかな、なんか慰謝料請求してましたよね、結婚式の髪ができなくなったとか言って、それぐらいやっぱりね、今美容室がやっぱ経営難なので、お客さんにそれぐらいひどいことやっちゃってる美容室たくさんあります。なのでちゃんとこういう対応してあげるとですね、すごくいいお客さんに変わってくれますので、まあちょっと話はそれましたけど、非常にですねリピートしてもらったり客単価上げたりするのには、いいので、必ずこれをやってもらってます。これをやらないところはですね、折り込みチラシでだいたい50人ぐらい集客できてたお客さんいるんですけども、うちのクライアントでやっぱり売り上げ変わんないですね。チラシ入れたら売り上げ上がります、でも入れなかったら次の月売り上げ一緒ですっていう繰り返しです。なので折り込みチラシ入れたところで、正直言うと入れていかにリピートしてもらうか、
でリピートする仕組みだっていうのをやらないといけない。